にちは。今回はそのビスクドールは恋をする第16話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。五条くんの洞察力よ。相変わらず解像度が高い。一度見ただけで解釈が素晴らしい。すべて把握している五条くん。レイ様の解像度が高い。キャラの造形がくっそ深い。解釈の違いで解散しないのかしら。現金で握手を。五条くんなんという原作解像度。作者の人そこまで考えてないと思うよ。五条くん、考察民になったらすごい才能発揮しそう。こういう万能な理解ある彼氏が欲しいって漫画なんやなこれ。オタクに理解あるギャルの話やなくて、オタクギャルに理解あるスパダリの話やからなこれ。五条くんならお三級生のバカみたいな服も真面目に考察してくれるはず。五条くんはどんなクソアニメでも最後まで見てしっかり感想をくれる概念好き。よしでもしっかり感想を言ってくれそう。最終的にクソアニメ愛好家になる五条くん見たくないよ。マジです見せたらどんな感想出るんだろう。クラスメイト全員成人だった。理解のあるクラスメイトだった。エロゲーの男子友達みたいな良い連中だな。いいやつ。五条くん孤立してた時、このクラスでどう過ごしてたの？良いやつらでよかった。理解ある人たちばかりで幸せな世界。社会人みたいな高校生。クラスメイト全員理解あるいいやつばかり。なんかこの学校みんな優しすぎるだろう。ひどいの五条くんのトラウマ植え付けた女ぐらいじゃね。しかも風呂敷広げたまま回収されないからな。民度が高いクラス。いいやつらしかいね。俺がこのクラスいたら1週間で引きこもる。チャラそうなイケメンしかいないのに心も広い。このアニメいいやつしかいないのか。こんな優しい世界に生まれたかった。聖なる陽キャの化身みたいなやつらばっかだ。ミシン使えない系女子。一期では顔も知らなかったモブたちがみんな優しい。クラスメートが良いやつすぎる。初期に掃除をしつけられてた気がするんだが、なんかみんな優しいな。こいつら人生何周目だよ。いいやつすぎ。キャラのあれこれが理解される展開は胸がスッとするわ。俺だったらこのクラスにいても馴染めなさそうで辛くなってきた。作者が最終巻の後書きで嫌なやつを出さない漫画を目指したって言ってた。他のラノベアニメだとクズみたいなクラスメイト多いから成人ばかりに見えてしまう。男子全員イケメンとかオタク最悪いないの？五条キュン。終わるの早い。材料代は自分持ちかよ。もう終わりか早いな。ほんといい人ばかりやね。逆の意味でのマリンちゃんの信頼感。リアルが臭いで女装男装を見たことあるやついる。終わるの早えと思ったがほぼひなきパートだったししゃあないな。キセコイ以外知らない。言い方悪いけど学祭ってある程度偏差値の低い学校の方々の思想やったよな。中途半端な進学校とかも最悪や。でも偏差値40の高校は夏休み終わるとクラスが15人くらいになるからな。学園祭に一切協力しないお前らみたいなクズ陰キャがいない。だからワイらはここにいる。優勝の原動力は何もしなかった K クラスメイトだっているんや。1話あたりでいた性格の悪い奴らに挽回させたのってこの当たりだったか。さっきのやつらが掃除当番をしつけてたのかな。現実でもこれくらい陽キャと陰キャで仲いいクラスはあるにはあるな。優しい世界すぎない。いや五条くんはスパダリだけどさ。まあアニメ等のオタク趣味の一般化はそれはそれでサブカル感やアングラ感も減って良かったのか悪かったのか難しいところある気がする。クラスメイト良いやつすぎて笑う。みんな理解ある。こいつら成人か。そらそうやろ。優しい世界でよかったね。クラスメイトたちや。なんだこのクラスあったけ。クラスの男子みんなイケメンだな。もうイケメンパラダイスクラスじゃん。ちょっと優しい世界が不自然すぎて辛い。まだホストがいいイメージだった頃の作品か。なお現実のホスト。ホストの宣言の肩書きって規制入ったんだっけ。オープニングでダンスをコスやってたけど
なんで黒髪って思ってたらなるほど。ホストが題材のアニメってあったっけ？エブリディホスト。オーラン高校ホスト部通男にも割と人気だったやつとか。アニメからだけど純粋にアニメとして面白かったからな。相変わらず劇中アニメが本気すぎる。レイ様の客はレズってこと。性別なんてポテトチップスのようなもの。マリンさん、お多趣味隠してなかったんだな。教室でバレたらどうしようと思ってた俺らとはもうこの時点で違う。だっておいてどころかファッション雑誌の表紙になるレベルの毒もだぞ。学内カーストの一番上だろ。五条くん、キャラへの解像度すげえ。五条くんの理解度が高い。キャラへの考察よ。五条くんの邦画作品への解像度高いのがられる。さすが職人だ。五条くん博学やな。五条くん一回見ただけで分かりみすごすぎん。今さらそれ意識するんか。最初は恥じらいとかなかったのに。お前が一気で測らせたんじゃろがい。コミュニケーション大事。優しい世界。おめえいらねえから弱点。お前はお前の仕事をしろだった。この作品はあまり悪いやついないんだよな。主人公がただ理解してない、されてないだけで。そりゃ五条くんに衣装を作ってもらうのが一番だよな。悪人がいないのがこのアニメのいいところ。北川さん信用ゼロ。オタクに寛容になったというより趣味がフラットになったって感じかな。まあそれも時代だな。こういう優しい世界っていいよね。この作品が売れた一因だな。一気で五条に掃除をしつけてたやつらとは思えんな。クラスメイトも成人しかいないのか。眩しい高校生活すぎる。眩しすぎる青春。基本的に光属性の人間ばかりな世界なので。五条くんがクラスに知られてしまった。文化祭編は五条くんとクラスメイトが仲良くなる大事なエピソードなのよね。これはクラス公認のカップルとしてのフラグが立ったということか。しかしやばいくらい顔面偏差値高いクラスだな。五条くんスーツもフルで作るのか。てっきり前回の流れで五条くんがおっぱい装備で女装する展開かと思った。しかし一期はやること詰め込みすぎて一人泣いてた五条くんが頼れる交友関係できて本当によかった。忘れちゃならん作品メインテーマは五条若菜の成長べきだからな。1話の掃除をしつけたやつらもクソバカだったんだな。そうか、五条くんに掃除をしつけたクラスメイトもいるんだよな。言うてあれ五条から自分一人でやるよって言ったっぽいからな。とはいえ帰るなよってのはわかる。わかるけど学生時代この申し出されて自分が断れたかっていうと自信はない。劇中劇の方が長いんじゃねえの。何か問題でも。ついに文化祭。原作も面白そうだしマリンの男装姿。絶対ミスコンで1位取れるの確定じゃん。クラスメイト。一軍の陽キャ集団だと思ったけど、五条くんのために衣装作りに専念しろっていいやつすぎない。相変わらず作中作のクオリティが高い。ホスト部ゆりアニメの繊細な心理描写には驚きましたね。そしてトラウマから勝手に萎縮する五条くんの心を打ち抜くクラスメイトのいい人っぷりにほっこりします。さて男装コスは無事完成するのか、次回も楽しみです。生ホスは有名なのか。レイ様もトキコ様も同級生様もイケメンすぎるのだけれど、毎度のことながら五条くん作品解像度結構見たばっかだから吸収力もすごい。五条くん敬語で喋るシーンが多いからクラスの子たちに対しても敬語だと勝手に思ってたけど、タメ語で喋ってて打ち解けたなとなる。全体を魅了する最高のコストパフォーマンスで狙うは優勝。作品を知ることでより深まるコスプレへの思いとレイ様の姿を加味して高まる完成度。あのサイズを測った始まりを思い出す。セリフがいい。それぞれにしかできないことを分け合う。これでこそクラスメイトよ。コスプレの完成マジ楽しみ。ふくよか先生や周囲に煽られる形でミスコンに出ることになった北川さんだけど、本人はともかくとして五条くんがやたら責任感背負い込むところ、クラスメイトが軌道修正してくれるのありがたいよな。持つべきものは理解者ってとこだ。良いお茶たちで構成された一のご尊い。五条くんがみんなと仲良くなっていくのマジで良い。せこい好きな人でセイラ推し割と多いから、これから盛り上がるんだろうな。毎回いいけど終わるの早すぎるわ。
キセラジみたいに放送時間延長してよ。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。